ドライブしていきます。概要欄にリンクも貼ってますが、竜頭の滝までのドライブはこちらになります。
日光二良山神社に立ち寄って休憩していきます。日光東照宮へ向かいます。空が変わったと思いますが、1日目渋滞がひどすぎたので Day2 でドライブしてます。いろは坂下ります。いろは坂の下りは第一いろは坂と呼ぶみたいです。
ろは坂下ってきました。このまま国道120号をまっすぐ進んで日光東照宮に向かいます。
到着しました。今回はここまでになります。ご視聴ありがとうございました。